でした。2つともエジケンボーその23でございます。いや本当に、いや多分びっくりすると思う。大変なことしてるな、ごめんなさい。それはそうです、確かに。そうだな。そんなライダーというのは楽しい。楽しい。大事。楽しい。楽しいよね。楽しむところに入るのが早いよね、今ね。そもそもまで早い。でもなんか、ほんまに、いつも土台のカメラの時とかね、やっぱ、小屋入りした最初めちゃ不安もやっぱり、毎回やっぱりあるし、なんかドキドキするんですけど、いや、今回別に余裕なわけじゃないんですよ。余裕なわけじゃないけど、なぜかすごい楽しい気持ちが勝ってる。素晴らしいよ。どうしてなんでなんでしょうね。なんか好きな感じの演出なんだ。あ、でもそうです、その CG と呼ばれる そこのやっぱりなんかムーブとかは確かにもうすごいなんか好きな感じの、はいはい、パフォーマンスで、うん、楽しいですね。柏木なんかも何聞いてもそれがまだ楽しめんよな。ね、いやもうほんまにキャパオーバーマジで。そんな言うね。やばい、ほんまにやばい。ちょっとめっちゃ頑張る。本当に頑張る。それは明日1日でキャパに収めるんや。そうだよね。いやだから私でも今日その CG のところでみんなもうめっちゃ多分私言われてんなと思ったでしょうけど、一箇所ね、あの稽古場でめっちゃ練習してたところ一発で行けたんですよ。それが嬉しかったから頑張れる。おめでとう。いい人だね、よかった。はい、じゃあもう今日は終わるかな。まだね、あの金曜日お席、はい、バスバスありますんで本当に来てほしいな。金曜日はというか他のとこもね、全然言っても、はい、ありますから。はい、千秋楽の夕方だけやな、お席ないのね。あ、そうです、もうあとは千秋楽ないです。いや、ほんまに見た方がいいっすよ。いやあ、あれを見ると6回しかないの悔しいっすね。ほんまに。いや、これあの、いや、できないんやからとかそういうことじゃなくて、ほんまに見た方がいいと思います。いや、ほんとにね。めちゃめちゃ面白い。生CG。生CG もやしね。限られた6回を見てほしい。はい。見てほしいな。いや、それだけでも見てほしい。はい。はい、お願いします。ということで。はい。終わりです。終わ
見やすい5分。ちょっと寒い寒いね、風邪、ね、行かないようにね、気をつけて帰ってゆっくり復習していきましょう。はい、明日もね頑張りましょう。はい、それでは今日はこの辺で失礼したいと思います。さようなら。